桜花七部会バーソロミュークマに追い詰められた麦わらの一味だったが、ゾロの捨て身の行為で辛くも危機を脱し、ブルックを仲間に加えて航海を再開した。やがてグランドラインをこの一方でソンいずれか。おお、ハチじゃないか。なる、お前たち。さて、なんだこそのむ会いたかったぞ。名誉、この島じゃコーティング。おさん、俺に。話は後に。犯人は速やかに降伏。巻き込まれるどころか完全に共犯者扱いか。お前は下がってろよ。これだけで十分だ。奴らを捕まえろ。まずは海軍の包囲を突破しよう。私は手を出さんので君らでつな俺がやる。お前は逃げていいぞ。もう一度俺に命令してお前から消す。なかなか頼もしいじゃないか。覚悟しろ。俺の本領はこれからだ。これで包囲は解けた。待て。キリがねえ。ルーム、お前ら先に行ってろ。シャンブルス、撃て。気を楽にしろ。すぐに終わる。じゃあな、麦わら屋。何なのあいつ。ちゃんと仲間を守ってた。俺はあいつ嫌いじゃねえな。敵はまだ来るぞ。今のうちにハチを安全な場所に運んでくれ。ニュー、迷惑かけてすまねえ。ハチを頼むぞ。他の者は私と共に行こう。後でまた落ち合えるだろう。あいつらが敵の注意を引いてるうちにハチは逃げて。暴れて気を引きつけねえとな。
注意があいつらに向かってる。私が苦戦中だ。火星に向かい。もしかしてキリラーバークで後に来たって言ってたやつか？ああ、そうだ。しかねえな。と分かってんだから初めから全開だ。行くぞ。本物なのか。衝撃も飛ばさねえし呼吸もねえが。あいつの体普通じゃないわ。サイボーグか何かなの？よし、ここでハチを休ませるといい。君たちも少し中で話さんか。海賊王の船。ああ、副船長をやっていたシルバーズ・レイリーだ。しかしよ、捕まったのではない。そして公開処刑の場でわずかに灯って。そこはまだ答えか。もうさ、一個だけウソップ！ここでおっさんになやれるか君。支配なんかしねえよ。お前ら気をつけていけよ。本当にありがとうな。麦わらの一味を見つけたぞ。船のコーティング作業には3日もらおう。終わるまで君たち死ぬんじゃないぞ。飛ばして突破するぞ。再起動完了。嘘だろ。さっき倒したやつが復活しやがったぞ。おいおい、なんて無様な姿だ。海賊に押されてんじゃねえよ。は何者だ。
何も答える筋合いはねえな。わいは世界一口の固い男、戦闘丸だ。始めるぞパシフィスタ。これを何体も相手にしろってのか。ここは逃げよう。ここじゃダメだ。バラバラに逃げるぞ。ゾロ君は俺を全力で守り抜きなさいね。ちょっと待て、ウソップ。俺はもう相当。ゴムゴムの雷警報発令よ。サンダーボルトキャノン。偽物だとしても、もうあんなのと戦う体力残ってねえぞ。こちらキザル。おお、もしもし、こちらキザル。おかしいね。海軍大使。そろそろキザルのおじきも到着してる頃だな。じゃあワイも行くか。ワイは世界一ガードの固い男。日本のガードも怠らねえよ。戦闘丸に進路を塞がれちまった。これじゃ敵に追いつかれるぞ。戦闘丸という男を探してるんだけど、ああ、わしの部下でね。怖いね。もしもーし。あれ、こちら。おじき。お、ああじゃね。いや、それがね。もういいよ。お
こは通さねえよ。徳川、あいは能力者じゃないぜ。あいはガードだけじゃねえってこと、今教えてやる。命はワイが守る。平に逆らうだけ無駄だ。なかなかいい攻撃力だ。おめえらの力を見くびってたぜ。パシフィスタ、奴らの逃げ道を塞げ。じゃあ進めねえ。どうすりゃ。お前らのバカ騒ぎのおかげで仲間を逃がせた。借りは作りたくない。お前戻ってきたのか。道を塞いでるやつ俺の周りに集めろ。まとめて片付けて。海賊の血を引いている誇りにかけて無様な戦いができるか。そいつはお前を狙ってるぞ。そのままこっちに連れてこい。おい、時間をかけすぎだ。再起動する前にと言ったはずだぞ。
動かれると厄介。ぶっ飛ばして動きを止めておけ。見苦しくあがいてみようじゃねえか。悪いな、助かった。それでいい。こいつが再起動する前に他のも同じ要領でやってくれ。これでいい。あとは任せた。ルームシャンブルズ。これで撤退を再開できるな。麦わらの一味はあそこか。逃がすかよ。パシフィスタオンだ。さあ
ろそろトラファルガーロー、君も捕まえにゃならんのでね。やべえ、あいつも狙われた。せいぜいお気をつけなすって。ひよっこの職。お前何やってる。早く逃げろ。速度は重さ。光の速度で蹴られたことはあるかい？少しだけ本気を出そうかね。ゴムゴムのこれで終わりだ。カウンター。やれやれ、本気を出さなきゃいかんかね。したね。でも麦わらの一味は逃がさないよ。おっとっと、なかなかやるね。でも甘いね。やめろ無駄だよ。今死ぬよ。あんたの出る幕かい、冥王レイジ。若い芽を摘むんじゃない。これから始まるのだよ、彼らの時代は。おっさん、ありがとう。君は行かせん。天の脈。困ったね。軽い気持ちでこの島に来たのにね。戸惑いこそが人生だよ、キザル君。全員逃げることだけ考えろ。今の俺たちじゃ勝てね旅行するならどこへ行きたい？ナミ、もうやめろ。ルフィ、助け。仲間一人も救えない。もう二度と会うことはない。さらばだ。グランドラインシャボンディ諸島12番グローブ。